最近彼氏の元気がない、満足できない、自信をなくした彼に変わってほしい、そう考えているあなたに朗報です。セミは地中で7年、地上で7日と言われる儚い命ですが、実は土の中で培ったすごいパワーがあるんです。今某セレブたちの間でセミの体内で生成される特殊な成分が密かに話題。その成分を凝縮したのがこれ、セミトリンク。土から生まれる大地のパワー、空へと羽ばたく生への活力。騙されたと思って試してみてって友達が勧めてきたんだけど、私も最初は半信半疑。試しに元気がない彼氏に飲ませてみたの。そしたら思った